はい、皆さんこんにちは、にまるさんです。今日はディレイラーをつけていきたいと思います。まずはリアディレイラーからつけていきます。はい、今フレームの内側から、ディレイラーハンガーの内側から見てるとこなんですけども、今回気をつけるとこはここですね。こちらの突起があるんですけども、こういう形で、こう突起があるんですけども、2つあるんですけど、ここの下の突起がディレイラーハンガーと完全にぴったりくっついた位置で、ボルトを締めるっていう風になってますんで、ここちゃんとくっついた状態で締めてください。はい、締め付けの規定トルクが8から10ニュートンなんで、8ニュートンで締めていきます。はい、締まりました。はい、今からホイールにスプロケをつけていきたいと思います。フリーハブなんですけども、シマノの場合ですとこう2つずつこうあるんですけども、こう一つだけのところがあります。ここを目印に、スプロケを穴を合わせて通していきます。新品のスプロケの場合はこういう形で、あのキャップ、ナイロンのキャップがついてるんで、これを外します。まずこう抜きますね。でこれを外してもいいんですけども、ちょうど今これいい具合にくっついてるんで、そのまま穴を合わせて、はめていきたいと思います。こちらの、1本の線のとこと、こちらも1本の線のとこですね、こちら合わせていきたいと思います。こういう形で入りましたね。で、あとは少しキャップの方が残ってますんで、こちらは上から取って最後はめます。はい、で最後は専用工具で締めていきます。これも規定値相当、トルク高いんですけども、このサイズの、トルクレンチがないので、かなり強めにつけます。はい、こういう形で締めました。はい、ちなみにですけども、まあみんながみんな新品で、買うかどうかもわかんないんで、もしこう取り外したり中古で買った場合バラバラになってると思うんで、これが間にスペーサーが入ってるのがあるんで、その順番含めてちょっとバラバラで1個ずつはめていきたいと思います。まず一番大きいのがこういう形で3枚のギアがくっついてるものになります。で、こちらをまず1つ入れます。次に1枚ありますので、これを入れます。で、その次にスペーサーが1枚入ります。スペーサーは別に裏表ないんで、どっちでもいいです。で、さらに、ギアを入れて、で、またスペーサーがあります。そしてまた1枚ギアで、スペーサーがまたあります。で、もう1枚またギアがで、またスペーサーですね。さらにスペーサー、はい、そ
からはスペーサーがないんで、で最後に蓋ですね。こういう順番になってます。スペーサーの位置が分かんなくなったらこの動画見ていただければ分かるようになると思います。はい、ではリアのディレイラーの、ストローク調整をしていきたいと思います。まずはトップ側の調整なんですけども、トップ側の調整ボルトがどこにあるかというとですね、こちらですね、この上の方ですね、上の方のボルトが、トップ側の調整ボルトになります。でこれを、2mm の六角レンチで回すんですけども、右に回すと、内側に、左に回すと外側に行きますね。はい、ではトップ側の、ストローク調整をしていきます。まずストローク調整ボルトのトップ側がこちら、上の方のボルトになりますので、こちらを、左に、今どうなってるかというと、現状ですね、プーリーがこれですね、この動いてるんですけど、今、ギアの結構内側に来てますんで、もっとこっちのトップ側に寄せないといけないんで、左側に回していきます。はい、今ゾンゾントップ側にこう外側にこう移動してますね。これで今同じぐらいのとこですね、トップ、だいたいこんな感じですかね。ちょっと角度によって違うんですけど、まあ一番外側ですね。はい、今度はロー側の、ストローク調整をしていきます。ロー側のボルトは今度下側ですね、こちらがトップ側のボルトだったんで、今度下のこちらがロー側のボルトになります。現状では3枚目のとこですね、もっと内側に行かないといけないですね。さっき3枚目だったんですけど、2枚目のとこまで、だいぶ内側まで、左側まで来たんで、もうちょっとですね。これ最終的にはチェーン張ったとこでもう一回やった方がいい。これがスプロケなんで、あ、結構もうちょっと左に回しますね。あ、もうこれでちょっと、あ、角度ですね、あ、ちょっと内側に行き過ぎちゃったですね。ちょっと微調整で右に回して、なんで左に少し回します。あ、これでもうぴったりですね。はい、トップ側も合ってますし、ロー側も合いました。こういう形ですね。これで、ストローク調整は、一応できたんで、まあ、またあのチェーン張ったとこでもう一回細かく微調整していきます。で今回の、ディレイラー
の可動部分なんですけども、ここが動かなくなったんですよね。でここが稼働するような形になってます。なのでここから延長して、ディレイランがここから始まるみたいな形でここから稼働するような形になってます。古い方のモデルはどうなってるかというと、まずここの、ディレイラーハンガーにつながるところですね、ここがまずバネでテンションがかかって、動くようになってます。でなおかつこちらプーリーの方もテンションバネでテンションがかかって動くんで、テンションがかかって動くとか2つ、まあダブルテンションっていうんですかね、そういう形でこうテンションがかかるとか2つ動くような形になってるんですよね。でなおかつここのところはちょっと動くようにもなってます。で新しい方なんですけども、ここは動くんですけどもバネとかがなくて全くテンションのかかってない、ただブラブラ動くようなそういう状態のものになってます。でバネで動くテンションのかかった稼働する部分っていうのはここだけになりますね。ここだけがテンションがかかってこうバネでこう動くような形になってます。なんで、シングルテンションになったっていうのは多分ここはテンションかかってなくてここだけが動くっていうことでシングルテンションっていうことになったんだと思います。前のはここもテンションがかかって動いていたっていうことになります。あとですね、B テンションアジャストボルトっていうのがですね、前はですねここをですね、このディレイラーハンガーにネジが当たってここのネジを締めることによって、こことの距離を変えてたんですけども、今回は B テンションアジャストボルトっていうのはここにつきました。なんでディレイラー内で完結する形になるんでずれることがないんですよね。でこのネジがここ出てますんでこの隙間を調整することによって、スプロケットの距離を変えることができるんですけども、ディレイラー側に全部機能がいったことでこのズレがなくなったんですよね。前のはディレイラーから出てきたネジがディレイラーハンガーに当たることによって距離を変えてたんですけども、この取り付けがうまくいってないとそのディレイラーハンガーにうまく当たらなくてネジがちょっと曲がっちゃったような形になってちゃんと動かないってことが結構あって調整が難しかったんですけども、取り付けミスとか関係なしに正確にここを調整することができるんでここはすごくいい改良だと思います。では次にリアのディレイラーにワイヤーを通していきます。いくつか新しい105になって気をつけるとこがあって、まず一つはこの、アウターケーブルですね。こちらは専用のものですね。ここを見ると分かるんですけども OTRS900 っていうもの、この、まあ、付属のものなんですけどこれを必ず使ってください。中のこのスプリングがなんか柔らかい構造になっててすごいしなるようなすごく柔らかくなってますんで必ずこれを使ってくださいということです。でその際にもう一つ気をつけることは、このアウターケーブルを長さを揃えてカットするときに必ずこの文字の書いてある逆側の方をカットしてくださいっていうふうに書いてありますね。で今回僕の場合はちょうどぴったりぐらいの長さになってるんでそのままカットせずにいきます。で今回シフトが、変わるときにここが動かないんでここの長さっていうのは常に一定になるんですよね。昔の変速するとこういう風にこのケーブルが動くようになってたんですけど今回のはここが固定になってるんで変速をしてもここのケーブルが動くことがないんですよね。なんでここのケーブルはあまり余裕を持って長くする必要は全くないということです。ではケーブルワイヤーを挿していきます。今ここからケーブルが出てきましたね。ここから出てきたワイヤーなんですけどもこのワイヤーをどこに入れて締めるかっていうことなんですけども、
ここですね、ここに、通す穴がありますんで、この下にネジがあるんで、これを緩めて通していきます。ここのネジですね、これ 4mm のネジをまず緩めますね。そうすると、ここが隙間ができますんで、ここにケーブルを通していきます。このケーブルを結構テンションをかける形で引っ張って、締めるようにしてください。とりあえず貼った後に一度ワイヤーの初期伸びを取るためにテンションをかけます。これで初期伸びを取ってください。内装のケーブルの場合ですとシフトレバーの方でちょっとやる形になるとは思うんですけど、とりあえずこれ外装式なんで、まずここで初期伸びを取ります。これで、大丈夫ですね、このまま。で最後は、ここのケーブル、ワイヤーケーブルがまだカットされてなくて、ホイールに干渉するような形になってるんで、ここを、ここの出っ張りから、3センチ以内でカットしてくださいっていうことなんで、ここをカットしていきます。でインナーケーブルのキャップをつけて、これで完成です。でこの後の作業は、フロントディレイラーをつけて、チェーンを通して、で最後微調整して終了となります。おそらく次回の動画が最後となると思います。次回の動画も楽しみにしていてください。それではまた。